超新星ヴィーナスラ・セイントマザだって好きなクリーチャーが見られれば。何よ、人がせっかく親切で相手してやってんのに。ルンバ世界一のおせっかい焼き。誰が世界一のおせっかいよ。それがお姉ちゃんに言う言葉なの。いや、双子だし。なんですって。今年のお正月獅子舞に頭かじられて泣いたのみんなにバラすわよ。お前たち、部屋の片付けもしないで兄弟喧嘩してるんじゃない。ふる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 。部屋がちゃんとするまでこれは父さんが預かっておく。おお。ほらまたテリのせいよ。なんで僕のせいなのさ。心がおせっかいだから悪いんだろ。ああ、また言ったわね。昨日の晩御飯の時におならしたことみんなにバラすわよ。ほらまた怒られた。テルのせい、テルのせい、テルのせい。だよ、心のせいだろ。心のせい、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 心のせい。あの調子だと当分終わらないな。明日から新しい学校なのに大丈夫かしらね。そうだな。だね。私すっごく楽しみよ。どんな学校かしらね。テル、テルも楽しみだろ。うん、何よテル、はっきりしないわね。はいはい、みんな静かに。このクラスに新しいお友達が仲間入りしました。今日から皆さんと一緒に勉強することになった、ゆめみこころさんです。ゆめみこころです。よろしくお願いします。得意な科目は体育と算数、好きなことはデュエルフラッシュ。前いた学校では誰にも負けたことがなかったの。腕に自信のある人はいつでもかかってらっしゃいなんて。こころ
頑張れ。うん、みんな新しい友達と仲良くするように。さあ夢見てるくん、みんなに挨拶を。あの夢見てるです。好きなことはデュエルフラッシュでクリーチャーを見ること。テル君、みんなによろしくって。よろしくよろしく。よしよし、頑張れテル。楽勝！やったな、師匠！これで998連勝じゃん！上級生を任すなんてすごいな！当たり前よ！おいら、赤き師匠はこの学校のナンバーワンデュエリストだからな！斜めになっちゃってかっこいい！あら、なんだよ、4組のパコじゃねえか。ナンバーワンデュエリストが学校に2人もいるなんて、なんかワクワクだね！なんだって？ナンバーワンが2人？どういうことだよ。知らないの？今日1組に転校してきた夢見って子が、前いた学校で誰にも負けたことがないんだって。なに？よし、おいらの999連勝目の相手はそいつに決定だ。ひかみずかはっきりしてよ。うわ、でね、ココルピアは音楽好きで、ドラゴニカっていう笛で仲良しのドラゴンたちに勇気と力を与えることができるんだ。へえ、ゆめみくんってクリーチャーに詳しいんだね。もっと教えてよ。転校生のゆめみってのはお前だな。シオくん大丈夫？お前を探して学校中走り回ったからな。はあはあはあ、おいらがこの学校のナンバーワンデュエリスト、赤き獅子王だ。行くぜ。それって多分